はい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 もう神社どんどんこれ助けてや。もう神社もうすいません狩られた。ダウン死んだ。ダウンしました大丈夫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 だよ。大丈夫ですよ。おいでいつもねこういう状況になったことがないので、少しダウン懲らしめられればいいんです。わかりますそういうその気持ちもういつもちょっとこう本当に暴れん坊なので。そううちもそうなんです本当に暴れん坊なんで少し一度こねうと思ってそういう目にあった方がいいんですうちの場合。そうです教育が同じですでもお子さんです。あそうですそうですうち子供大好物なんで、もしかして襲うかもしれないので申し訳ないんですけど。いつもねプロレスしてますんでねそうですか。ちっちゃい子がね、大好きなんですよ。でちょっと走られたらもうってなってしまうので。大丈夫だよもう大丈夫だよジュレにしてますから大丈夫って言ってあげな